こんにちは、グリプトです。本日も仮想通貨、ブロックチェーン界隈のグッドファンダーからバッドファンダー、チャートなどをまとめて見ていきたいと思います。まず ETF 関連から見ていきますと、現時点では全体でプラス 2.3 億ドルの純流入となっています。前日はフィデリティから3億ドル、ビットワイズから1億ドルの流入となってまして、全体で過去最高の流入が期待されてましたが、ブラックロックが流出となって、全体で 6.2 億ドルほどの流入で収まっています。やはりトランプ大統領誕生が一旦の定常と見て、この辺で手を打っている層が一定数いるんじゃないのかなと思います。イーサも現時点ではプラスですね。こちらはずっと流入があっても数百万ドル程度でしたけども、ここ最近数千万ドル規模での流入が見られるようになりました。最近の価格の強さに比例しての動きになってますね。香港は相変わらずビットコインイーサともにゼロとなってます。ビットコインの価格は現在76,100ドルあたりを推移しております。昨日発表された注目指標の方では、中銀政策金利、米非農業部門労働生産性指数、米新規失業保険申請件数、FOMC などがありました。中銀政策金利、FOMC は事前予想通りの 0.25% の利下げとなってまして、パウエル議長の会見ではですね、トランプ大統領誕生から今後の政策に影響すると見られてましたけども、パウエル議長からはですね、トランプ大統領は政策に影響しないという発言がありまして、各所でピックアップされています。市場は米市場解除後に米金利が落ちて、米株各指数が続伸した展開となりました。ビットコインもそれに応じて続伸しまして、一時76,800ドルを突破して、再度 AT 値更新となっています。米国債は 4.351 を推移しておりまして、ナスダックが 21,101、S&P500 が 5,980、ダウ平均が 43,729、キンゴールドが 2,700 ドル、日経平均が 39,600 円、ドル円が 153.19 円となっています。ビットコインの先物の方では、OI は全体でプラス 3.11%、額としては466億ドル相当、再度 AT 値更新となっています。比率としては全体ではロングが 51.2%、バイナスミはショートが 60.5% と上利になっています。今後の指標としては、本日11月9日に米ミシガン大学消費者信頼感指数11月の速報値、11月12日に雇用統計、11月13日に米 CPI などが控えております。そしてオンレンチャン企画ですね。昨日の私の予想ではトランプミムの事実売りから、2日目の調整が警戒されているものの、まだ市場がお祭り騒ぎなんで、FOMC の 0.25% の利下げがあったとしてもですね、AM6 時点では75,400 ドルよりも上なんじゃないかという予想でしたけども、結果としては米金利下落からの米株続伸、それにつられてビットコインも上がると。11月8日 AM6 時時点のビットコインの価格は76,376 ドルということで当たりです。こういうね、どっちに行くかわからない局面はなぜか当たるっていうね、トレードでは一切必要ない能力が際立っています。ここから5連勝目指しますか、じゃあ。で、次は11月8日 AM6 時時点の予想ですね。需要指標の FOMC を終えて、本日を終えると休みに入るんで、楽観的な視点を持つ方もいるかもしれませんけども、私の予想は下ですね。トランプ大統領が誕生した週の最後の日になるんで、ここで一旦手仕舞いする人もいて、このタイミングで下への圧力が強まるんじゃないかなと思いました。いつもは上のシナリオと下のシナリオ、どっちを取るか悩むケースが多かったですけども、今回はサクッと下でいきたいと思います。チャートだけ見たら、2日連続 AT 値を更新して、時間足ではまたそこあたりまで調整となってますけども、果たしてどうなるんでしょうかね。指標では明日深夜0時に米ミシガン大学消費者信頼感指数が控えております。この時間帯にどのように動くのか注目ですね。あとはイーサですね。イーサの価格は現在2910ドル、BTC 建ては 0.0383 と、先物の方では OI は全体でプラス 7.8%、額としては167億ドル相当と、一気に AT 値水準となっています。比率としては全体ではロングが 52.1%、バイナスミはロングが 66.5% と上利になっています。オンチェーンの方では来年2025年に予定されているベクトラのアップデートに向けてのテストネットメコンが展開されたことが注目されています。その他の見解でもですね、米金利の下落からイーサのステーキングに需要が生まれるんじゃないかとか、割と明るい見解が出るようになってますね。ETF も流入が見られるようになって OI も急増と、BTC 建ても急進、0.038 を超えた展開となっています。
以前と比べると上に期待されるような要素が増えてきた印象はありますね。チャートだけ見てもドルだって BTC だってともに抵抗を超えてトレ点が期待されているのかなと思います。次の抵抗はドル建てでは節目の3000ドル、BTC 建ては 0.04 の攻防に回帰できるかどうかが焦点になると思います。イーサの今後にも注目ですね。あとその他の動向では、米国の都市デトロイトが税金や公共料金の支払いに暗号通貨を使用できるようにすると発表したことが注目されています。ペイパルを通じての受け入れとのことですね。デトロイトは人口約63万人とされています。具体的にどの通貨を受け入れるとかが書かれてないんで、ビットコインとかステーブルが主になると思いますけども、アルトが採用された時ですね、市場に影響するのか注目ですね。あと他では CZ が保有しているバイナンス株に対して買収オファーが届いているという報道が出てたり、フランスの規制当局 ANJ がポリマーケットの調査に動いていること、ワンダーファイの CEO が誘拐されたことなどが話題になっています。CZ に関しては、現在はバイナンスの CEO を退いてますけども、未だに BNB やバイナンスの株はこの CZ が大量に保有しているとされてまして、これを今後どういう形で裁くのかが注目されています。で、ポリマーケットに関しては、先日の大統領選で多くのユーザーが使用したことで有名になった賭博プラットフォームですけども、現在フランスの規制当局 ANJ がフランスの賭博法を遵守しているかどうか調査に入っていると。これも他あるとみたいにですね、場合によってはフランスでは提供禁止とか、そういう流れになりそうではありますね。あとはワンダーファイの CEO が誘拐された件ですね。ワンダーファイはカナダ拠点の取引所を運営している事業者とされてますが、今回トロント市内で拉致されて、その後電子マネーで100万ドル支払った後に解放されたと。で、その後ワンダーファイはですね、顧客資金やデータに影響はないと声明を出しています。今回は助かってますけど、海外では拉致られてお金全部取られて消される事件結構ありますから、所有額の大小関係なくですね、注意しないといけないですね。あとここからアルト関連になります。ソラナ系 DeFi の手数料収益の増加が注目されています。各 DeFi の10月の手数料を比較したグラフを見るとですね、イーサンのリドが6970万ドル、ユニスアップが5990万ドルに対して、ソラナのジトが7890万ドル、レイディウムが6520万ドルと、イーサのシオデックスを上回ってるんですね。あとはミームのパンプファンもアーブとかケーキと同等の3000万ドルを記録してます。最近の価格動向と比例したグラフになってますね。あとソラナはコインベースの CBBTC が上陸したのも話題になってます。ソラナの価格は現在199ドル、BTC 建てはプラス 5.6%、時価総額は4位ですね。200ドル突破したことで ATH 更新が見えてきました。ETF の期待から事故がなければですね、もう更新がほぼ確定していると思いますけども、こちらもどこまでいけるのか注目ですね。あとその他資金調達、リリース関連では、マルチ VM、L1 のシートニックが830万ドル調達、AI モデルレイヤー開発のポンドが750万ドル調達、マジックラブスがチェーン統合専用ネットワークと言われているニュートンを発表、ソラナの SBML2 のエクリプスがメインネットリリースを発表しています。これらの今後の展開にも注目ですね。今日はこのところですが何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。